首だけ動かして回してくる。痛めだけ、痛めだけ確認して。痛いでしょ。どっちが痛い？左？後ろ？後ろの方ね。はい、OK、 よいしょ。それで一回食べる。いつも通り。ちょっと今、ぎこちないけど、はい、足の軽さはどう？軽い？重たい？膝。いやいや、さっきのあなたの相方と比べて、それはどう？重たい？軽い。軽いじゃろ？うん。軽い感じ。うん。はい。それで、もう一回戻してみるけどね、軽い感じ。それで、あなたちょっとまた内股になってるから、意識を親指に。で、親指しっかり押さえてくる、うん、それ意識だけ、ここと、だから両方意識な、はい、そんな高く上げなくてもいいから、はい、もう普通でいいから、そう、それでそれで、ちょっと待ってください。それで一回首ぐるぐるとまた回してもらいたい。さっきと比べたら、ちょっとマシなような、マシじゃないような、そんな感じでしょ、今。はい、はっきりわからんぐらい。はい、うん、もうちょっとで、はい、そうそう、しっかり親指押さえてるでしょ、指は。うん。ちょっとわかるでしょ。うん、あなたもともと歩いてる感じよりか、そっちの方が押さえてるでしょ。うん、ね、はい、で、もう一回。はい、あと2往復だけ。そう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 。別にそんな違和感ないでしょ、今。もう、だいぶ慣れたでしょ。はい、うん、あと 1往復。確実にあなたが歩いてる歩き方よりか、指がしっかり地面を押さえてる。で、足が全体的に軽いやん。はい、後ろ向いてもう一回組み回してみて。あ、だいぶマシやね。今どう？マシ。え？マシの感覚します。そうでしょ、はい、今みたいな感じで歩いたら大丈夫。はい、まあ、治療治療するけど、はい、そうしたら、なんだろうね、あの、いつも通り、あなたが一番うまいと思う方だ、今までやってきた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 方法だ、すごい重たそうやな、重たいの分かる？さっきと比べたら、分かる？見とったら、分かる？見とったら、いつもベタベタベタ、どっか歩くから、もうちょっとあれ、2分まで痛くなる。一回やってみる。それであれだよ、そう。内股もだんだんきつくなる。内股。ただ、こういう側に体重すごいかかってくる。こういう側に体重かかってないの。わかる？振り回してみる？あ、ほら、出てきたよ。いける？わずか出てきたよ。わかる？今は痛くない。今は痛くないけど、ちょっと重たくない。